どうもアイトです。今回はいろんなステージで、暗闇フルブレイクする動画です。手動だし効率は悪いけど、暗闇スキルとルーミアの1ブースト集中ショットで、フルブレイク可能なので、フェス限や一部の強キャラを、持っていなくても、割とゴリ押しでどのステージも、クリアはできます。最近はフルオートでワンパン周回に、飽きたので、暗闇フルブレイクの魅力が、少しでも伝わるように試行錯誤しています。ちなみに前衛の3人ですが、総合強さは最大強化で、6000になります。私の場合、まだルーミアしか総合強さ6000に、到達していませんが、ぶっちゃけ総合強さなんて、飾りです。フルブレイクしてしまえば属性の、相性が悪い相手や、ワンパンできない相手でも時間はかかるけど、結構なんとかなります。基本、ルーミアとクラウンピースがいれば、1ターンでほとんどの敵を、暗闇フルブレイク可能ですが、コウムの魔女は結界が7枚なので、3人目に小悪魔やサニーなどの暗闇スキル持ちを用意します。正直、メディスンの毒や豊姫や、コスズ、ユユコあたりを使えば、もっと効率よくフルオートや、1ターンでクリアできるでしょう。もう一度言うけど、この動画はあくまで暗闇フルブレイクの魅力を伝えるのが目的。豊姫やユユコはフェス限キャラなので、持っていない人は復刻するまで、入手は難しい。クラウンピースは12月4日の、メンテナンス前までピックアップ中。さらに12月末のアプデで、ルーミアとクラウンピースが通常ガチャに、追加されます。ルーミアとクラウンピースはコウマ島でも、活躍できるキャラだと思うので、こんな戦い方もあると頭の、片隅にでも覚えていただけると、幸いです。ここからはイベントステージの、ルナティック。敵の結界が5枚だから、ここでも前衛3人の暗闇スキルを使えば簡単にフルブレイクできるね。闇森。あとは小悪魔のラストワードで、勝てそうだ。このステージはマリサだけなので、クラウンピースとルーミアの暗闇スキルだけでも、フルブレイクは可能。あとは小悪魔のラストワードで、倒します。
暗闇スキルとルーミアの1ブースト集中ショットで、フルブレイクということで。基本的にはルーミアの霊力と、スキルの再使用ターンまで、粘れば、繰り返し同じ方法で暗闇フルブレイクを、狙い続けることが可能です。つまり、コウマ島でもルーミア、クラウンピース、回復式キャラなどで挑めば、スペルカードを温存して戦うこともできそうですね。もちろん、長期戦を想定するなら敵との、属性の相性を考えて、編成する必要があります。ルーミアの拡散ショットは HP 回復効果があるので、相手の攻撃属性に対して、耐性がある場合、回復式と組めば粘り強く、戦うことが可能です。コウマ島が追加されてからは、これまでの一部の強キャラだけでなく、編成が重要となり多くの、キャラが再評価されることになりましたね。フルオートでワンパンも楽で、良いのですが、いろんな編成を考えてみるのも、楽しいですね。最近はルーミア、クラウンピースと暗闇スキル持ちが、続いて実装されていますが、今後は他の結界異常スキルを、持つキャラも増えていきそうですね。さて、サンウェーブということもありますが、時間はかかるがルナティックでも、この方法ならナメプも可能。暗闇フルブレイクとショットを、メインに戦っているので少し戦闘が、長いですね。そろそろ動画も長くなってきたし残りの、戦闘は3倍速で進めるか。効率はともかく、クリアするだけなら、どのステージも特に苦戦は、しなかったですね。次のコウマ島開催に備えて、いろんな方法を考えておきたい。とりあえず今回は、ここまで。ご視聴ありがとうございました。